There are countless lines on the Nazca Plateau. The two lines that stand out among them intersect each other in the shape of a huge cross. It is a cross commonly known as Grand Cross. However, the Grand Cross was just at the same time the holiest of the Holy Cross, a cross that shows the history of the gods itself. The vertical line of Grand Cross points to Area 51 USA, and the horizontal line points exactly to the Temple of Horus in Etuf, Egypt. Area 51 was the Earth base for the Martian Igigi. The Temple of Horus was also the home of Ra or Marduk. Igigi or Martians and Marduk, present-day Jesus, have been human leaders since ancient times. In this way, in the Nazca Plateau, Igigi and Marduk were connected. Furthermore, a line crosses the Grand Cross diagonally from the upper left to the lower. This line is drawn from the birthplace of mankind, Mount Elbrus, the holiest mountain for humans, also known as Mount Sumeru. ナスカ高原には無数のラインがあります。その中でも特に際立った2本の線は互いに交差し、巨大な十字架の形になっています。通称グランドクロス、大十字架と呼ばれている十字架ですが、そのグランドクロスはまさに聖なる十字架、神々の歴史そのものを示す十字架だったのです。グランドクロスの縦線はエリア51の方向を示し、横線はエジプトのエドフのホルス神殿の方向を正確に正確に正確に示しています。エリア51は古代より火星人イギギの地球基地でした。またホルス神殿はラー、つまりマルドゥク、つまり現代のイエスの本拠地でした。太古の昔から人間の指導者であったイギギとマルドゥクです。こうしてそのイギギとマルドゥクがナスカ高原でつながりました。グランドクロスの上でつながりました。さらにその十字架を一本の線が左上から斜め下に横切っています。この線は人類発祥の地、聖山中の聖山、ヨーロッパ最高峰の山エルブラス山、またの名をスメール山、あるいはまたの名をシュミ線から引いてきた線です。広志林、浜松シティ、ジャパン。This is a sketch drawing left by Leonardo da Vinci himself. Two people are drawn in the sketch. The man on the left is the one who bears a thick beard, Leonardo da Vinci, we are familiar with. The person on the left is Igigi, who was brought from Mars to Earth.He precisely matches the skull of a long-headed Martian Igigi. Please have a look carefully at the lower jaw. The lower jaw is
strangely protruding at the front face. In other words, this cage is a representation of the intimate relationship between Leonardo and Martian Igigi. Leonardo da Vinci自身が書き残したスケッチ画です。二人の人物が描かれています。向かって左にいる人物にひげをつけたのが私たちがよく知っているダ・ヴィンチです。また向かって右にいる人物が火星から地球へ連れてこられたイギギです。超等人間の頭蓋骨とピタリと一致します。特に下顎を見てください。下顎が異様に前方部へ飛び出しているのがわかります。つまりこのスケッチ画はダ・ヴィンチと火星人イギギの、繰り返します、ダ・ヴィンチと火星人イギギの親密な関係を表現したものということになります。広志林、浜松シティ、ジャパン。First of all, please note that there have been two Jesus. One is Shamash Jesus and Marduk Jesus. Shamash Jesus was murdered and crucified by Inanna on a cross, and Marduk Jesus took his place after Shamash Jesus.Here in this video, I, Hiroshi Hayashi, would like to prove with evidence that the self-portrait of Leonardo da Vinci was a self-portrait of Marduk Jesus, was the second Jesus after the first Shamash Jesus, who was crucified and murdered. I mean that there have been two Jesus. One is Shamash Jesus, who was murdered andcrucified on a cross by Inanna, and another one is the second Jesus or Marduk Jesus after Shamash Jesus. And Marduk Jesus and Martian Igigi was good intimate friends to each other, as is shown in a sketch drawn by Shamash Jesus himself with an artist's name of Leonardo. The evidence ofThese facts are there in Nazca Plateau, very interestingly, I have discovered, together with an evidence of a sketch drawn by Marduk Jesus himself, in which you can read a message that Marduk Jesus and Martian Igigi were related with each other in somewhere in their life.
I say that the evidence of their relation is drawn in Nazca Plateau, where two lines meet together. One is a line from Horus Temple in Etuf, Egypt, and another one is a line from Area 51, USA. Horus is Ra or Marduk himself, and number 51 of Area 51 stands for Mars in Jewish Gematria, about which I think I need some more explanations for you to understand. It's a bit complicated story, but I will try to explain about it in this video. 私たちがよく知っているダヴィンチなる芸術家の自画像はマルドク・イエスの自画像でした。つまりイエスは二人います。一人はイナンナに殺され、十字架にかけられ処刑されたシャマーシュ・イエス、もう一人はその後を引き継いだ形になっているマルドク・イエスです。シャマーシュ・イエスとマルドック・イエスです。そのマルドック・イエスは一人の火星人イギギと親密な関係にありました。その証拠がダヴィンチなる画家が描いたとされるスケッチ画ということになりますが、もう一つ重要な証拠が残っていました。それがなんとナスカ高原に描かれた2本のラインでした。ナスカ高原に書かれていたラインにその証拠が残っていたのです。一本はエジプトのエトフにあるホルス神殿からのラインです。そしてもう一本は USA のエリア51からのラインです。この2本のラインがナスカ高原の中央で交わり、そしてグランドクロスを作っています。それをこの動画の中で証拠を添えて証明します。つまり51火星人と、そしてホルス、つまりラー、つまりマルドックが深く関係していたということになります。少し話が複雑ですが、それをこの動画の中で説明します。広志林、浜松シティ、ジャパン。もう一度最初から説明します。今日の話は少し込み入っています。このスケッチ画は一応レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるスケッチ画です。その中に二人の人物が描かれています。右は頭が縦に長い縦長長頭人間、つまり火星からやってきたイギギということになります。そして左にいるのがマルドック・イエスということになります。それをこの動画の中で証拠を添えて証明しますが、ここで確認していただきたいことは、火星人のイギギとマルドック・イエスが楽しそうに談話をしているという点です。となると左にいるマルドック・イエスは誰かということになりますが、左にいるマルドック・イエスというのは私たちが現在ダ・ヴィンチと呼んでいるその人物ということになります。マルドック・イエス、またの名をラーと言います。そしてラーイコールホルスです。エジプトのエトフにはホルス神殿があります。ここが重要なポイントです。マルドックイコールラー、ラーイコールホルス、そしてそのマルドックがマルドックイエスとなって現在イエスの立場を受け継いでいるということになります。その証拠がナスカに残っていました。ナスカでも日本の重要な直線に注意してください。グランドクロスと呼ばれている直線です。縦軸と横軸があります。その横軸に注意してください。今右の横からですね、
一本のラインを引いてきました。これはエジプトのエトフにあるホルス神殿から引いてきたラインです。黄色いラインに注意してください。そしてそのホルス神殿からのラインはグランドクロスの横軸と寸分の狂いもなく重なります。注意深くご覧ください。ホルス神殿からのラインと寸分の狂いなく重なります。今赤線で示してみました。ホルス神殿から引いてきたライン、つまりラー、つまりマルドックのラインということになります。右下の写真がエトフのホルス神殿ということになります。そして縦軸の黄色いラインは USA のエリア51から引いてきたラインです。この日本のラインがナスカ高原の中央部でこのように重なります。つまりこの2本の線こそがナスカで最も重要な線ラインということになります。繰り返します。横軸はエジプトのエトフのホルス神殿から引いてきたラインです。縦軸は USA のエリア51から引いてきたラインです。51というのはユダヤのゲマトリア、つまり暗号によれば火星を意味します。火星です。そしてこのナスカ高原の周辺ではパラカス人の頭蓋骨が見つかっています。つまり縦長超等人間の頭蓋骨です。右上の目の模様はホルスの目と言われている目です。そして右が言うまでもなくフリーメイソンイルミナティのシンボルマークになっているプロメテウスの目、そしてそのプロメテウスの息子がマルドックということになります。三角はマルドックのシンボルマークということになります。そして左がパラカス周辺で見つかっている縦長超等人間の頭蓋骨ということになります。ともに目が右目である点に注意してください。そしてこのラインでホルス、つまりマルドックとそして火星人が重なるということになります。左の絵をもう一度見てください。その関係をこの一枚の絵が示しています。右にいるのがマルドックということになります。そして左にいるのが火星人イギギ、つまり縦長超等人間ということになります。でこうして2人の関係がつながったわけですけども、それを左右反転したのが右の絵ということになります。つまり右の絵の中で右にいる縦長超等人間は火星からやってきたイギギということになります。そして左にいるのがマルドックということになります。このマルドックの顔にひげをつけたのが私たちが知っているレオナルド・ダ・ヴィンチの肖像画ということになります。つまり私たちが知っているレオナルド・ダ・ヴィンチのあの年老いた時に描かれたと言われているレオナルド・ダ・ヴィンチの肖像画はレオナルド・ダ・ヴィンチという人間の肖像画ではなくてマルドック・イエス自身の肖像画ということになります。繰り返しになりますが、今赤い四角で囲った部分、その中に描かれているこの人物は私たちが知っているレオナルド・ダ・ヴィンチ自身ということになります。ここが今日の重要なポイントですから注意深くご覧ください。その人物にひげをつけると右の人物と同じになります。目の視線を除いてこの両者は全く同じです。Thank you.
では向かって右側の頭の長い人物、縦長に長い人物は誰かということを皆さん自身にも確認していただきたいと思います。この赤い四角で囲った、人物ということになります。この人物の骨格、つまり形とですね、パラカス周辺で見つかっている縦長長頭人間の頭蓋骨の形は一致します。つまり向かって右側にいるのは火星人ということになります。頭頂板の骨の数そのものが違います。人間は上から見ると3枚の骨で、構成されていますが、長頭人間の頭蓋骨は2枚で構成されています。つまり人間ではないということになります。そしてここで注意していただきたいことはですね、下顎の位置です。下顎が、普通でないように前に出っ張っています。もっとわかりやすく言えばですね、普通でない受け口になっている点に注意してください。つまりここに描かれている人物はパラカスで見つかっている長頭人間ということになります。その長頭人間の、人物がですね、ダヴィンチなる画家が描いたとされる絵の中の人物と一致するということです。つまりここに描かれているのは火星人イギギということになります。そしてその向かって左側にいるのは、一般にはレオナルド・ダ・ヴィンチと言われていますが、レオナルド・ダ・ヴィンチではなくてマルドゥック・ジーザスということになります。現在長頭人間の頭蓋骨はナスカ周辺で300個以上見つかっていると言われています。となるとホルスイコールラーについても証明しておかねばなりません。ラー、アラー、アフラー、みなラーがつく点に注意してください。すなわちラー、アラー、アフラー、すべて一人の神ラー、つまりマルドゥックということになります。ラーイコールマルドゥック、マルドゥックイコールラーについてはあのゼカリア・シッチンが地球年代記の中でそう明言しています。エジプトの最高神、太陽の神ラーです。頭にサンディスクをつけている点に注意してください。太陽の神のシンボルです。サンガードです。そしてイスラム教の神といえば言うまでもなくアラーフ・アクバール、神は偉大なりという意味です。アラーフ、最高神です。アクバール、The Greatest、 最も偉大なるという意味です。そしてもう一人太陽の神がいます。アフラ・マズダーです。ゾロアスター教のシンボルマークにもなっています。アフラ、神、マズダ、最も賢いという意味です。で、三人の神を並べてみます。ラーです。アラーフです。そして、アフーラーです。この三人の神は、大変発音が似通っています。共に、ラー、ラー、ラーという音を持っています。そして、アラーフとアフラは同じ、フという音を持っています。ただ、アラーフという時のフはほとんど聞こえません。ともかくも、音がこのように共通しているということです。で、それだけではありません。エジプトでは、古来、このようにして挨拶をしました。手をかざしています。こうした壁画がたくさん残っています。やはり手をかざしています。もう一枚見ていただきます。同じように手をかざしています。これが挨拶の仕方だったんですね。両手を相手にかざしています。同じようにイスラム教では神に手をかざして挨拶をします。ゾラスター教でも同じように手をかざして
挨拶します。手の位置、形に注意してください。林浩司は同じと判断しました。つまりこうしてアラーフ、ラー、アフラはつながっているということになります。そしてそれが現在の今に続いているということになります。アラーフ、ラー、アフラ、つまり一人の神、三ごとであったということになります。by 林浩司。それを裏付ける証拠はいくつかあります。ゼカリア七鎮です。ゼカリア七鎮は、シュメール、メソポタミアに残る年度版を解読して、地球年代記を表しました。その一部を紹介します。紀元前1万1000年です。延期が人間を助けたということになります。が、エンリルはその後、人間を許したという形になります。1万500年ですね。そして、ここです。紀元前9780年、ラー・マルドクは延期の長男であったが、オシリスとセスの間でエジプトを分割して与えた。これがバウンダリーストーンです。説明しておきます。頂点に、イナンナ・イシュタールが立ちます。そしてここにエア、つまり延期がいます。アヌ王の長男でした。そして、その息子がマルドクということになります。こういう位置関係にあります。そのマルドクが地球に残って地球の王となったということになります。そのマルドクイコールラーでした。これで謎が解けました。マルドクイコールラーだったのです。もう一度、冒頭でお見せしました。このチャートを見ていただきたいと思います。ラー、左がアラーフ、そして右がアフーラです。音が共通しています。そして、それが現在に続いています。つまり、ラーというのはマルドックだったということになります。マルドックこそが地球の支配者だったのです。マルドクとアヌンナキの関係についてもゼカリア七鎮は述べています。それをここに紹介します。マルドクの立場がこれでわかります。およそ4000年前、アヌンナキの大部分は地球を去った。同時に、シナイ半島の宇宙基地とソドムとゴモラを核で破壊した。しかし、EA、つまりエンリルの長男のマルドックは、彼の忠実な王と共に地球に残った。マルドックは過去において人間の女性と結婚した。その女性というのはアヌンナキと人間の混合種であった。それゆえに、つまり人間の女性と結婚したためにニビルへ戻ることを許されなかった。人間は天国、つまりニビルへ入ることを許可されていなかった。イーノックのような例外は時と場合にはあるが、そうでなければ許可されたとしても短期間のものであった。そのため、マルドックは、ハイブリッド種の妻と一緒に暮らし、ニビルでの皇族の地位を失うか、それとも、妻を捨て、彼の地位を維持するべきかどうかの選択をしなければならなかった。すでに、アヌ王や、枢機卿たちの怒りを受けていたこともあり、アヌ王以前のナムールの血筋を引いていたので、マルドックは、
地位などくそくらえと言って妻を選んだ。しかしマルドックは彼の親族を忘れることも許すことも決してなかった。彼の親族が自分を裏切ったと考えていた。それでマルドックはエンリル派一派、つまりラム族との対決を宣言し、地球の支配者になることを望んだ。少なくとも王が地球にいなくなるよりは良いとマルドックは考えた。そのためイナンナと激しく戦った。イナンナというのはエンリル派一派の女神であった。権力に溺れた二人のアヌンナキが原因で、その戦争により何千人もの人間兵士が巻き込まれ、そして殺された。アヌンナキが地球を去った時、すでにマルドックの妻、つまり人間は死んでいた。マルドックの妻は神々のように長寿ではなかった。が、アヌ王や枢機卿たちは、その反抗的な性格により、マルドックがニビルに戻ってくることを望まなかった。代わりに、アヌ王たちは、マルドックを地球に残し、好きなことをさせた。もし、マルドックが地球の王になりたいというのなら、それはそれで良いと。が、神々は、マルドックがその基地を使ったり、乗っ取ったりしないようにと、最初に市内の宇宙基地を核で破壊した。それ以来、マルドックがこの地球の責任者となった。少なくとも地球の大部分の支配者となった。マルドックは現在私たちが地球のエリート、つまりイルミナティ、さらにはあるべき権力と呼ぶ実質的な派閥の権力者になった。しかし、彼はただ一人の責任者ではなかった。他にも地球エリートの部分を操る別個の勢力があった。そのため事情は複雑であった。近くさらに詳しく調べることになる。神々が地球を放棄して以来、エンキハ一派、つまり竜族とエンリル一派、つまりラム族が地球に残された。そして彼らのうち何人かはニビル王国に対して忠誠を誓っていた。もちろん、マルドックは明らかにそうではなかったが。結論ということになります。一枚のスケッチ画をご覧ください。右にいるのが縦長超等人間、すなわちイギギということになります。火星からやってきたイギギです。そして左にいるのがマルドックイエスということになります。この人物の顔にひげをつけたのが私たちが知っているあのレオナルド・ダ・ヴィンチの肖像画の顔ということになります。つまりレオナルド・ダ・ヴィンチのあの肖像画なるものはですね、捏造された肖像画ということになります。そしてマルドックイコールラーです。ラーすなわちホルスです。ホルス、そしてまたの名をイエスということになりますが、注意していただきたいのはマルドック自身が自らをイエスと語っているような事実は全くありません。人間側が勝手にそのように位置づけているということになります。そしてその証拠がなんとナスカ高原に残っていたということになります。林博士のナスカ理論による証明です。ナスカにおける最も長大で太い
ライン、そしてその横ラインは正確にホルス神殿の方向を示しています。エトフのホルス神殿です。そして縦軸はエリア51の方向を示しています。 USA のエリア51です。51というのはユダヤのゲマトリアによれば火星を意味します。つまりエリア51なる場所はですね、コロンブスがアメリカ大陸を発見するよりはるか昔にその位置がそこにあったということになります。私林浩司は火星人の地球基地であったと判断しています。ホルス神殿のホルスに注意してください。ホルスイコールラーマルドックであったということになります。目がその証拠ということになります。そして縦軸はエリア51からのラインということになります。この日本の直線がナスカ平原の中央やや西寄りになりますけども、そこにこのように表現され、そして日本の直線がこのように交わっています。つまり深く関係していることを示しています。そしてホルスの目イコール現在のフリーメイソンイルミナティのシンボルマークへとつながっています。三角はホルス、つまりラー、つまりマルドックの象徴的な形ということになります。そして左が縦長長頭人間の頭蓋骨です。この縦長長頭人間がイギギであることはやはり、ゼカリア出陳が自分の本の中で説明しています。そしてその縦長長頭人間が下の絵のように表現されています。となるとその右にいるのはマルドックということになります。つまりマルドックイエスということになります。つまりこの一枚の絵はイギギ火星人とそしてマルドックイエスの関係を示しているということになります。そして同じ関係をナスカの平原が示しているということになります。最後にもう一度確認してください。この絵の左に描かれている人物はマルドックということになります。そしてその人物の顔にひげをつけたのが私たちが現在知っているレオナルド・ダ・ヴィンチのあの顔ということになります。つまり左の人物こそが2000年後のイエス・キリストということになります。ただしキリストはカインということになります。つまり現在マルドック・イエスとカイン・キリストが2人一組になってイエス・キリストということになっているということです。そのことを正確に表現したのがあのパブロ・ピカソの描いたゲルニカの絵ということになりますが、その説明はこの後につなげておきます。ともかくも最後にここを確認してください。中央がナスカ高原です。その周辺からは縦長長頭人間の頭蓋骨が300個以上見つかっています。骨の数そのものが違います。つまり人間の頭をですね、変形させてこのような頭蓋骨を作ったという説は当てはまりません。つまりここに表現されているのは火星人イギギということになります。それについての説明は別のところでしましたから、またどうかそちらをご覧になってください。簡単にここで説明しておきます。やはりゼカリア出陳の表した本の1ページに、中央のような挿絵がありました。赤枠で囲ってみました。その中央の人物に注意してください。頭が縦に異様に長く、そして頬骨が左右に出ています。ゼカリア出陳はこの人物を火星人と位置づけています。左上に六芒星が描かれています。六芒星、つまり太陽系を外側から数えると火星は6番目の惑星ということになります。地球は7番目、ラッキーセブンの7番目です。そして8番目は金星ということになります。金星のシンボルマークは8方向に伸びる星、惑星ということになります。つまり中央に描かれているのはイギギ火星人ということになります。ゼカリア出陳もそのように説明しています。つまり
縦長長頭人間は火星からやってきた人物ということになります。ですからレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるモナリザの絵の背景には火星の風景が正確に描かれていますと同時にヤング・モナリザの絵の背景つまり、アイル・ワースのモナリザの絵の背景には火星の風景が正確に表現されているということになります。つまりマルドック・イエスと火星人は深くそのようにしてつながっている、いたということになります。そのことを証明するのがこの一枚の絵ということになります。いつの日か君たち人間はこの事実を発見する時がやってくるだろう。この事実を知る時がやってくるだろう。いつの日か遠い遠い未来のこと、遥か先の遠い遠い未来のこと、君たちの子孫のそのまた子孫、さらにその子孫のそのまた子孫、その子孫がこの地球から離れ宇宙へ飛び出す時がやってくるだろう。その時君たち人間はこの事実を知るところとなるだろう。その時君たち人間はこの絵の中に51という数字を知るだろう。51、つまりユダヤの暗号では火星を意味することを知るだろう。その時のためにこの絵の中に私は51という数字を書いておく。その時のためにこの絵の中に私は火星の風景を描いておく。遠い遠い太古の昔、火星にも大気があり水もあった。豊かな川が流れ湖もあった。白い雲の下には海もあった。緑の森にはうっそうと木が茂り無数の動物たちが日々の命を営んでいた。それをこの絵の中に記録として残しておく。それをこの絵の中に君たちは知るところとなるだろう。つまりその時君たち人間がこの風景が火星の風景であることを知った時のこと、この風景が太古の昔の火星の風景であることを知った時のこと、君たち人間は私が何であったかを知るだろう。私が誰でどこから来たかを知るだろう。と同時に君たち人間は自分が何であるかを知るだろう。君たち人間は自分が誰でどこから来たかを知るだろう。君たち人間よ、君たち人間は私の息子であり娘なんだよ。それをいつか君たち人間は知るところとなるだろう。同時に君たち人間は神々の息子であり娘なんだよ。それを知るところとなるだろう。この絵、つまり君たちがモナリザと呼ぶところの絵、つまり火星マーズと永遠の神アイオン、二つの言葉を合わせ持った名前モナリザの絵の中に、君たち人間よ、君たち人間が
この事実を発見した時のこと、君たち人間よ、君たち人間がこの事実を知った時のこと、いつの日か遠い遠い未来のこと、遥か先の遠い遠い未来のこと、君たち人間はいつも一人ではなかったことを知るだろう。いつも私が君たち人間のそばにいたことを知るだろう。君たち人間はこれからもずっとずっと私の息子であり娘なんだよ。火星の永遠の神アイオンの名のもとに、君たち人間はこれからもずっとずっと私の息子であり娘なんだよ。Khan Academy writes that, What would be the best way today to protest against a war? How could you influence the largest number of people? In 1937, Pablo Picasso expressed his courage against war with Guernica, his enormous mural-sized painting,displayed to millions of visitors at the Paris World's Fair. It has since become the 20th century's most powerful indictment against war, a painting that still feels intensely relevant today. Is this all true or correct? I, Hiroshi Hayashi, have a quite different idea and translation about this painting. Please have a look at this painting in order from the top left. A cow or bull is drawn on the upper left. I, Hiroshi Hayashi, decided that this bull was Enki, Ea,or Prometheus himself. In Mesopotamia, a bull meant Enki himself. The name of this artifact discovered in Mesopotamia is named Enki Bull. Next, have a look at the lower left. A woman is facing heaven andholding a baby in her hand. But watch that this woman has a tail. The tail is represented on her right side. This is a woman with a tail. I decided that this woman was Lamia, whose lower body was a snake. This is Lamia, a witchwho eats a child for food. A similar picture is drawn by Leonardo da Vinci in the Virgin of the Rock. It is also Lamia of the lower body large snake. Note that Maria's body and the rocks depicted in the background are integrated. So, in this way, da Vinci showedthat Madonna was a witch whose lower body is a snake. In this way, Picasso drew Madonna
the lower body snake in Guernica's painting. Remember that Lamia is Maria's anagram.And then, pay attention to a strange mark drawn in the center and above. I decided that this was an all-seeing eye, which is also a symbol of Freemasonry. In the proof, rays are drawn under it, and the number of the rays is 14. 14 is 7.Plus 7, that is 77. 77 means Christ in Jewish gematria. Also, pay attention to the person in the lower center. A person is stepped on by a horse and falls on his back. And...The same composition as this is painted in the picture of the Battle of Anghiari, said to have been drawn by Leonardo da Vinci. Even in this painting of the Battle of Anghiari, a horse is still stepped on and a man falls on his back. You can see that blood is flowing from the head, but its shape is drawn.Circular. In other words, this blood represents the halo of God. To improve this, please have a look at this person's right hand for evidence carefully. A stigmata is drawn on the head, and in the same way, a pentagram is drawn on the hand of the person that Picasso drew in Guernica.The pentagram is a symbolic representation of the stigmata. In other words, the person depicted in this Guernica is killed Jesus or crucified Jesus, Shamash Jesus. And next, in theupper left of Pablo Picasso's Guernica, a person with a torch is drawn. Let's enlarge this person's hair. This person has 7 hairs. I mean, the number of lines is 7. Please look carefully and count the number of the lines of hair.And this person is, of course, a Statue of Liberty standing in Hudson Bay in the United States. The Statue of Liberty in America is a statue made with Prometheus as a model and a Dionysus statue of Greek sculpture as a model. There are 7 rays of freedom on his head. Again,This person depicted in Guernica is Dionysus or Prometheus' successor. The next person is a lower right person. An old man is stretching his arms and bending down. Da Vinci's Saint Jerome is depicted in the same pose as this old man.Thin hair is expressed in the same way. Each of them has a stone in their hand. Please look carefully. In other words, this person depicted in Picasso's Guernica is Saint Jerome. This Saint Jerome is God, and evidence is the number of 61, which was hidden in the...background of this picture. Number 61 stands for God in Jewish gematria.
Finally, look at the person on the far right. This person is in a big pot. The head and hand are coming out of the pot. However, if you look closely, you can see that one of his leg is out and bent. You can see five fingers at the tip of the foot. A picture with the same composition as this picture is drawn on the ceiling painting of Cappella Sistina or Sistine Chapel. It is said to be Michelangelo's work. It should be noted in this Michelangelo painting that the person in the Michelangelo's painting has no head. A circle shown in the head, but this is not the head. It is a hole, not a head. So, the head is cut off, and you can see that two people are carrying the head from left to right. You can also see that the legs of the person in Michelangelo's painting are also bent out. A person in Picasso's Guernica can also be seen that his leg is bent out. In this way, the picture drawn in the Sistine Chapel and the figure drawn in Picasso's Guernica were connected. In other words, this person is John the Baptist, who is said to have been executed and his neck cut off. In summary, Guernica expresses the gods, and the gods are expressed in all cast. Picasso's Guernica is not a painting of the tragedy of the battlefield, as has been explained, but a painting of gods in all cast. In other words, Picasso himself did not know what this picture was. This is because these facts that I, Hiroshi Hayashi, have shown to everyone here have only been discovered by Hiroshi Hayashi after 2012. Picasso answered an interview with a magazine company and said, "I don't know what Guernica is." The rest of the decision will be left to you, but Picasso himself did not know what the picture was. In other words, this picture may also be a picture drawn by King Christ after 1900 years. This is a conclusion of this video. Thank you very much for your watching. Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan.左上から順にこの絵を見ていきます。左上にお牛が描かれています。私はこの牛はエンキエア、つまりプロメテウス自身であると判断しました。メソポタミアにおいてはお牛はエンキ自身を意味しました。なお、この象の名前はエンキブルとなっています。次に左下を見てください。一人の女性が天を向いて赤子を抱いていますが、この女性にはおおっぽがあります。向かって右側にそのおが表現されています。私はこの女性は下半身大事屋のラミアであると判断しました。子供を食用としていた魔女のラミアです。
同じような絵をダ・ヴィンチが岩窟の聖母の中に描いています。下半身大蛇の魔女ラミアです。マリアの体と背景に描かれている岩が一体化している点に注意してください。つまりこのような形でダ・ヴィンチはマリアは下半身大蛇の魔女であることを示しました。それと同じ手法でピカソはゲルニカの絵の中に下半身大蛇のマリアを描きました。なおラミアはマリアのアナグラムになっていることも忘れてはいけません。次に中央上に書かれている奇妙なマークに注意してください。私はこの目はフリーメイソンのシンボルマークにもなっているすべてを見る目、あるいはプロメテウスの目と判断しました。その証拠にその下に光線が描かれていますが、その光線の数は14本です。14は7たす7です。つまり77です。77はユダヤのゲマトリアではキリストを意味します。今度は中央下の人物に注意してください。一人の人物が馬に踏みつけられ仰向けに倒れています。で、この構図と同じ構図で描かれているのがダ・ヴィンチが描いたと言われているアンギャリの戦いの絵です。このアンギャリの戦いの絵の中でもやはり馬に踏みつけられ一人の男が仰向けに倒れています。頭から血を流しているのがわかりますが、その形は円形です。つまりこの血は神の降臨を表しています。その証拠にこの人物の右手を見てください。その手には聖痕が描かれています。聖痕です。そして同じようにピカソの描いたその人物の手には五芒星が描かれています。五芒星は聖痕を象徴的に表したものであると私林博士は判断しています。つまりこのゲルニカの中に書かれている人物は殺されたイエス、つまりイエスシャマーシュ、あるいはシャマーシュイエスであるということになります。そしてその左上にはトーチを持った人物が描かれています。この人物の髪の毛を拡大してみます。この人物の髪の毛は7本になっています。注意深くご覧ください。そして髪の毛のラインを数えてみてください。7本になっています。で、この人物は言うまでもなくアメリカのハドソン湾に立っている自由の像ということになります。アメリカの自由の像はプロメテウスを題材にし、ギリシャ彫刻のディオニソス像をモデルにして作られた像です。自由の像の光線は7本になっています。髪の毛の数と一致します。繰り返しますが、ゲルニカの中に描かれているこの人物はプロメテウスの後継者のディオニソースということになります。またの名をマルドックということになります。次に右下の人物です。一人の老人が腕を伸ばし腰をかがめています。この老人と
同じポーズで描かれているのがダ・ヴィンチのセント・ジェロームです。薄い髪の毛も同じように表現されています。またこの両者は手の中に石を持っています。注意深くご覧ください。つまりピカソのゲルニカの中に描かれているこの人物はセント・ジェロームということになりますが、このセント・ジェロームは神です。つまりセント・ジェロームをモデルにして描かれた神ということになります。その証拠にこの絵の背景には6161という数字が隠し込まれていました。61はユダヤのゲマトリアでは神を意味します。最後に今度は右端の人物を見てください。この人物は大きな壺に入れられています。壺入れの刑を受けていたということになります。その壺から頭と手が出ていますが、よく見ると折れ曲がった足が出ていることもわかります。ここが重要なポイントです。よく見ると折れ曲がった足が出ていることがわかります。足の先には5本の指が見えます。注意深くご覧ください。で、この絵の構図と同じ構図の絵がシスティーナ礼拝堂の天井画に描かれています。ミケランジェロの作品と言われています。このミケランジェロの絵の中で注意していただきたいのは、ミケランジェロの絵の中の人物には頭がないという点です。一見すると頭があるように見えますが、これは頭ではありません。頭の部分に円形が表現されていますが、これは頭ではありません。穴です。アナーキドルメンの穴です。アナーキドルメンを内側から見た絵ということになります。で、その頭は切り離され、二人の人物が向かって左から右方向に、繰り返します、左から右方向に
運んでいるのがわかります。左から右方向です。なおミケランジェロの絵の中の人物の足も折れ曲がって外に出ているのがわかります。ピカソのゲルニカの中の人物も足が折れ曲がって外に出ているのがわかります。繰り返します。ピカソのゲルニカの中の人物も足が折れ曲がって外に出ているのがわかります。こうしてシスティーナ礼拝堂に描かれた絵とピカソのゲルニカの中に描かれていた人物がつながりました。つまりこの人物は首を切り落とされたと言われているバプティストのヨハネということになります。いろいろな説明がなされていますが、この人物はバプティストのヨハネということになります。衣装を総合するとゲルニカに表現されているのは神々であり、その神々がオールキャストで表現されているということになります。ピカソのゲルニカは戦場の惨状を描いた絵ではありません。神々です。言い換えるとピカソ自身もこれらの絵が何であるか知らなかったということになります。なぜならここで私林博士が皆さんにお見せした事実は2012年以後すべて私林博士が発見したことばかりだからです。ピカソ自身もある雑誌社のインタビューに答えてこう言っています。ゲルニカは私にも何の絵であるかわからないとです。後の判断は皆さんにお任せしますが、ピカソ自身も何の絵であるか知らなかったということになります。つまりこの絵もまた1900年後のカイン・キリストによって描かれた絵ということになるのではないでしょうか。つまり1900年後においてですらもですね、私たちが救世主と位置づけているカイン・キリストは私たち人間のすぐそばにいたということになります。それがこの動画の結論ということになります。 Bye for now.
Beyond the space of 400 years, two painters painted the same pictures, Leonardo da Vinci and Pablo Picasso. However, the two painters did not notice what they were pictures of. The two painters painted the same pictures without knowing. For over 500 years, no one noticed, at least, what these were pictures of. In these pictures, three gods were drawn: Mary, the executed Jesus, and Christ, the Savior. Of course, it was neither Da Vinci nor Picasso who drew these paintings. These paintings were drawn by Christ after 1500 years and Christ after 1900 years. Christ himself drew these paintings under the name of Da Vinci and Picasso. In other words, it is a message from Christ to us humans that Christ existed 500 years ago and 100 years ago. And now Christ still exists. If not, how do you judge the facts I show you here from now on? This is a message from Christ to human beings. This video is to prove it. Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. パブロ・ピカソが描いたと言われているゲルニカです。そのゲルニカの下の段には3人の神が描かれていました。今赤枠で囲ったのがその中の一人、つまりマリアです。この人物がマリアであることは、この矢印の部分にその証拠が残っています。この矢印の部分を注意深くご覧ください。これと同じものをダ・ヴィンチがその400年前に岩窟の聖母ルーブル版の中に描いていました。右が岩窟の聖母です。この岩窟の聖母の中に描かれている聖母は下半身大蛇のラミアです。岩窟の聖母の中に描かれているマリアに注意してください。胸と背景の岩が一致しているのが分かります。つまりこれも騙し絵、隠し絵の手法ということになります。つまりダ・ヴィンチなる画家はこのような形でマリアイコールラミアであることを表現しました。そのコンセプトと同じコンセプトで描かれたのが左のパブロ・ピカソの描いたその女性の絵ということになります。つまりこの黄色い部分は大蛇の尻尾ということになります。ここが重要なポイントの一つになりますから、皆さん自身で確認してください。尻尾が描かれているということですね。ラミアというのは魔女中の魔女、子供を食べる魔女としてよく知られていました。そのマリアはラミアの文字を並び替えてできたアナグラムということになります。あるいはラミアはマリアの文字を並び替えてできたアナグラムと考えても良いかもしれません。つまりマリアイコールラミア、ラミアイコールマリアということになります。
ラミアというのはギリシャ神話に出てくる魔女中の魔女、子供を食べる妖怪ということになっています。中央は現代アートによるラミアのイメージ画ということになります。そして次にゲルニカのそのマリアの向かって右に描かれている人物に注意してください。赤枠で囲ってみます。そして馬とその人物以外を取り除いてみます。下の人物は馬の足の下になって今まさに息絶えようとしています。それと同じ構図の絵をやはりダ・ヴィンチが描いていました。一般にはアンギャリの戦いと言われている絵ですが、この絵の中にもやはり隠し絵の形で同じ構図の絵が描かれていました。赤枠で囲ってみました。やはり馬の下に一人の人物が描かれ、その人物はですね、頭から血を流しています。同じように馬が描かれ、そしてその下に手を広げて一人の人物が描かれています。馬、そしてここに人がいますね。そしてその人には聖痕が描かれています。この黄色い丸の部分に注意してください。つまりここに描かれているのは処刑されたイエスということになります。ピカソのゲルニカの方では五芒星を使ってその聖痕が表現されています。別のところで証明しましたが、処刑されたイエスはシャマーシュということになります。つまりここに描かれているのはシャマーシュということになります。そのシャマーシュが処刑された後、救世主として私たち人間を温かく見守っているのがマルドックということになります。右上の人物はレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家がやはり描いたとされるセント・ジェロームの絵です。その絵を左右反転し、先ほどのピカソの描いたゲルニカの絵の中の人物と比較してみます。ポーズが全く同じである点に注意してください。両手両足ですね、一方の足は後方に長く伸ばしている点にも注意してください。そして薄い髪の毛も一致していますが、何よりも片手に石を持っています。この人物は神です。セント・ジェロームの絵の背景には61という数字が隠し込まれていました。61というのはユダヤのゲマトリアで解読すると神、神を意味します。つまりここに描かれているセント・ジェロームはセント・ジェロームを題材にしては書いてありますが、神自身ということになります。つまりマルドックということになります。がここで重要なことは、今皆さんにご覧いただいた事実は2012年以後、私林博士が発見するまで誰も知らなかった、誰も気づかなかったということです。レオナルド・ダ・ヴィンチも知らなかったと私は考えています。と同時にパブロ・ピカソもその絵が何であるかわからないままこのゲルニカの絵を描いたというふうに私林博士は判断しています。下からマリア、ラミア、そして中央に処刑されたイエス、つまりシャマーシュということになります。そしてその右にいるのがセント・ジェロームということになっていますが、この人物こそが救世主マルドックということになります。でそのレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家は1500年前後の画家ということになります。そして
パブロ・ピカソは1900年前後の画家ということになります。つまりその間には400年近い年月が流れています。400年近い年月が流れているにもかかわらず、全く同じ絵を描いているという事実に皆さんどうか気がついてください。そしてその事実というのは、2012年以後、私林浩司が発見するまで誰も知らなかったということです。これら3つの事実を重ね合わせてみると、その向こうに1500年後のキリスト、そして1900年後のキリストが私たちの近くにいたということになります。1900年といえばたった100年前です。100年というのはこの地球ではつい今しがたということになります。言い換えると、キリストは今の今も私たちのそばにいて、そして私たち人間をこのような形で温かく見守り、そして指導しているということになります。以下順に3人の神について説明します。マリア、そして処刑されたイエス、そして人間の救世主キリストです。Lamia, or Lamia in English, in ancient Greek mythology, was a woman who became a child-eating monster after children were destroyed by Hera, who learned of her husband Zeus' crisis with her. Hera also afflicted Lamia with sleeplessness, so she would anguish constantly, but Zeus gave her the ability toremove her own eyes. Lamia was also used as a bogey word to frighten and discipline children. 子供を食べる魔女、それがラミアです。古代ギリシャ神話によれば、ゼウスとの密会を知ったヘラはラミアの子供を殺します。それがラミアをして魔女にした理由と言われています。上半身は女性、下半身は大蛇の魔女です。ダヴィンチなる画家が描いたとされる岩窟の聖母の中の聖母はそのラミアでした。それをこの動画の中で証拠を添えて表明します。広志林、浜松シティ、ジャパン。今ご覧いただいている画像に注意してください。中央に描かれているのが聖母マリアです。そのマリアの胸の模様、様子、風合いと後ろの岩が一致している点に注意してください。つまりこのような形で1500年後のイエスは操り人形レオナルド・ダ・ヴィンチを使ってこのような絵を発表しました。つまりここに描かれている聖母、すなわちマドンナは魔女、子供を食べる魔女であることを表現しました。このような形をしているというわけですね。上半身が人間の女性、下半身は大蛇です。なぜ1500年後のイエスがダヴィンチなる画家を通してこのような絵を描いたかについては別のところで説明しましたが、ともかくも今皆さんがご覧いただいているのは事実です。そこにある事実です。つまりこの事実をあとはどのように解釈するかですけども、このマドンナの向かって左側にいる子供はその餌の子供ということになります。イエスなんかではありません。餌の子供です。むしろ右側に座っている子供の方がイエスということになります。それについても別のところで証明しましたので、またそちらをご覧になってください。ともかくも岩窟の聖母の絵の中に描かれているマドンナはラミアであるということです。現代アートの世界でも左右のような
ヤミャが表現されています。子供を食べる魔女、魔女中の魔女ということになります。繰り返しますが、この中央の聖母の向かって左側、聖母の右側にいる子供は、これはイエスではありません。餌の子供です。その証拠にマドンナの指先がこの子供の皮膚の下に潜り込んでいます。それについても別のところで証明しましたので、どうかそちらをご覧になってください。中央の聖母はラミアでした。The Battle of Angeri, 1505, is a lost painting by Leonardo da Vinci, at times referred to as the Lost Leonardo, which some commentators believe to be still hidden beneath one of the later frescoes in the Salone del Cinquecento, or Hall of the 500 in the Palazzo Vecchio, Florence. Its central scene depicted four men riding raging war horses engaged in a battle for possession of a standard at the Battle of Angeri in 1440. Pablo Picasso painted in his mural Guernica Jesus Christ, who was to be killed in the painting named The Battle of Angeri.パブロ・ピカソはその代表作「ゲルニカ」の中に、今まさに息絶えようとしているイエス・キリストの絵を描き込みました。その証拠はレオナルド・ダ・ヴィンチが元絵を描いたとされる「The Battle of Angeri」アンギャリの戦いの絵の中にありました。その証拠と証明、広瀬やし浜松シティ、ジャパン。話を先に進める前に、レオナルド・ダ・ヴィンチが元絵を描いたとされるアンギャリの戦いの絵の中のイエス・キリストについて説明しておきます。これがアンギャリの戦いですけども、その下で馬に踏みつけられて今まさに息絶えようとしているこの人物はイエス・キリストです。逆さまにしてみました。で、頭から血を流しています。円形の血です。これはハロー、つまり降臨をかたどったもの、つまり隠し絵ということになります。そして血イコール降臨ということになります。この人物がイエス・キリストであることは、この人物の左手向かって右手の甲に聖痕があることからわかります。つまりこのような形で1500年後のイエス・キリストはダ・ヴィンチなる画家を通してここに描かれているのは、まあ、つまりは替え玉のイエス・キリストであることを示しました。ヒゲがあるのはその証拠です。替え玉イエスにはヒゲがありました。by 林浩司説です。そしてこの青い腕の先のところを見てください。甲の手の甲のところに拡大してみましたが、聖痕があるのはわかります。つまりこの人物はですね、処刑された替え玉のイエス・キリストということになります。が、この事実は2014年以後、私林浩司が発表するまで誰も知らなかったことです。いわんやパブロ・ピカソが知る由もなかったことです。Saint Jerome from 347 to 420 was a priest, confessor, theologian, and historian. He was born at Sridon, a village near Emona on the border of Dalmatia and Pannonia. He is best known for his translation of most of the Bible into Latin, the translation that became known as the
Vulgata and his commentaries on the Gospels. Pablo Picasso painted in his Mural Guernica, Saint Jerome, or Doctor of Church by the Catholic Church.ロマンカトリックにおいて最大の功労者と言われているのがセント・ジェロームです。そのセント・ジェロームがパブロ・ピカソのゲルニカの絵の中に描かれていました。広志林浜松セリージャパン。The anger and agony of Jesus Christ. Correction of my mistake. 間違いの訂正です。口述775027の解釈について、イエス復活聖書というふうに説明していますが、正しくはユダヤゲマトリアによればですね、77キリスト50聖書の27回という意味です。全体としては Christ is biblical king、 つまりキリストは聖書の会であるという意味になります。間違いを訂正しておきます。Hiroshi Hayashi will present you a video forum on ancient mysteries and wonders of the world. Today's story is about a very strange man painted by Leonardo, a man who is supposed to be Saint Jerome, who died in 420, or Latin Christian priest, confessor, theologian, and historian, who also became a doctor of the church.Jerome is recognized as a saint by the Roman Catholic Church, and he is commemorated on September the 30th every year with a memorial. This is, however, just a story created by Christians, and as a matter of fact, nobody knows who this man painted by Leonardo was and where he was from. Then my conclusion in this video is that the man painted by Leonardo is not at least a human with a strange skeletal framework, and I say here as well that the man is Leonardo himself, or Jesus after 1500 years. 今日の物語はダヴィンチの書いた一人の男性についてのものです。キリスト教会側は聖ジェロームと説明しています。420年の9月30日に亡くなった聖ジェロームです。現在の今もローマンカトリックは毎年9月30日に聖ジェロームを偉大なファーザーと呼び追悼しています。が本当に聖ジェロームでしょうか？他の画家が描いた聖ジェロームと雰囲気は似ていますが、私はこの男性がダヴィンチ自身であると判断しました。しかもこの男性は少なくとも人間ではありません。骨格も人間のそれとは違いますし、さらに決定的な証拠が見つかりました。それについてはこのビデオの中でもう少し後に説明しますが、その目がレプタリアンのそれそのものであることを私は発見しました。で、まずこの聖ジェロームなる人物ですが、照合してみるとダヴィンチ彼自身であることがわかります。左がダヴィンチです。で、順に比較してみてください。部分的に照合していきますと、違いを探すことができません。照合が続きますが、ここが重要ですから、皆さん自身でどうか確認してください。というのも、このダヴィンチの絵は大変よく知られた絵で、今までに何百人という研究者が研究してきた絵だからです。さらに、この絵を見たことがある人となると、世界中で100万人をくだらないのではないでしょうか。が、そうした人たちですら、
この絵の中の人物の奇妙な目には気がつきませんでした。結論から先に言えば、以前に私が指摘しましたように、この男性の骨格は人間のそれではありません。ダヴィンチ自身が書き残したレプタリアンの骨格図と一致します。が、決定的とは言えませんでした。見方によっては、そのようにも見えるというふうに片付けられてきたようです。が、この男性はレプタリアンでした。さらに、今までの私、林博士の説を総合しますと、この男性はダヴィンチ自身であり、1500年後のイエスということになります。これからその証拠をお見せしますが、今画面では両者の称号を皆さんにご覧いただいています。左がダヴィンチの実像ですね。そして中央が、まあその男性の絵ということになります。まあ、レオナルドはこのようにですね、両者を全く同じ人物として描いているということです。両者を比べてみてください。特にこの耳の下のコブですね。これがダヴィンチの特徴です。そして大きな頬骨ですね。大きな頬骨が伸びています。そして鼻の頭がね、やはりこのダヴィンチの特徴だと思います。鋭い目つき、三白眼。そして細い眉毛ですね。これもダヴィンチの特徴です。そしてこの目を見ていただきたいんですけども、三白眼ですね。そして、まあこうして次々と一致していくわけです。で、目尻のこの、まあコブと言いますかね、ライン。それから、この吹き出物のようなね、ものがあるわけです。まあこうしたところが、特に目元のね、コブっていうかね、イボのようなものに注意してください。で、今度は反対側の目で見てみますが、まあこちらの方はちょっと見にくいんですけども、やはりこう、細い眉毛、そして、まあ、鋭い目つきですね。まあ、違いがありませんね。もちろん見る方向、角度が違いますから、多少違って見えますけども、まあ、違いを探すのが難しいと。そして、突き出た顎ですね。そして、口、大きな口。そして、歯並びが大変悪いですね。まあ、ところどころにこの白い歯が見えてますけども、歯の数も人間の歯の数よりも多いと思われます。左の図はですね、ミケランジェロの自身が描いたレプタリアンの群像の中の絵と一致します。なあち、ミケランジェロは、ダヴィンチの正体をしていた。なあち、これがダヴィンチ自身であるという、まあ、ミケランジェロ自身がですね、その証人ということになります。そしてこの鼻の中央は膨らんでますね。まあ、こうしたところがダヴィンチの特徴ですけども、要するに、この右の、まあ、男性はダヴィンチ自身だということです。そこをしっかりと確認してください。で、その上で話を続けます。で、この男性ですけども、いよいよその証拠をお見せしますが、この骨格を見ていただきたいんですね。で、この歪曲した骨格、そしてここにコブがある。これレプタリアン独特のコブですね。で、あばら骨も、まあ人間のそれとは違うと。それから特に喉仏の下からですね、向かって左側の腕に伸びている奇妙な剣ですね。そこに注意してください。この剣は人間にはないものですね。そしてこの目なんですね、問題は。この目の中に、この男性がレプタリアンであるという証拠が出てきました。この目を注意深く見てください。ここが今日のポイントということになります。目の中、目尻と、それから、その、目の上にですね、もう一枚こう、下まぶたがあるのわかりますか？そしてその向こうに目が見えていますね。今この矢印で囲んだところが、その目の中の目ということになります。これが、まあ、今日のポイントですね。そして、これが、まあ、この男性がレプタリアンだという証拠になるわけです。まあ、決定的な証拠ですね。まあ、そのようにも見えるという絵ではありませんね。皆さん自身で確認してください。もう一度見てみます。目の中に目がありますね。下がトカゲの目です。で、トカゲはですね、目の中にもう一枚、まあ、人間にはない膜と言いますか、ありますね。目の中に目があるわけです。それが上の人間の中に表現されているということです。そしてその境目がですね、中部からご覧くださいよ。ブツブツブツとこう、点々になってるのわかりますか？上の絵はそこまで正確に描いて、すなわちこれは絵ではなくて、写真から起こした、まあ、
CD、まあ、なんていうんですかね、枝ということですね。写真から作った枝ということです。このトカゲの絵をもう一度見てください。その目の中の目の、ま、膜の境目に点々が見えますね。そして左がレオナルドであり、それと同じ人物が右の人物だということになります。そして右の人物の目の中にはもう一枚の目があるということになるわけですね。その目はトカゲの目と同じだということです。すなわち、右のこの男性はですね、ただの老人ではなくて、もちろん人間でもなくて、いわゆるレプタリアンだということになるわけです。そしてその顔は、レオナルド・ダ・ヴィンチの顔と一致するということです。もう一度確認してください。矢印で皆さんにお見せします。この目の中に目がありますね。これは下まぶたではありませんよ。向かって左側の付け根のところを見てくださいね。目尻に届いてませんね。そして今ちょっと絵にしてみましたけど、わかりやすくしてみましたけども、こうした目をしているということなんです。そしてその目はレプタリアン、すなわちトカゲの目だということですよね。トカゲにはこうした膜があるわけです。でそれを、ダヴィンチは、まあ、表現した。すなわちこれは、ダヴィンチ自身であり、そして1500年後のイエス自身だということになります。まあ、こうしてダヴィンチの像が作られ、これは元のリアルイメージですね。そしてこのイメージと今お見せしました、ジェローム、聖ジェロームと言われている老人と一致すると。そしてその顔から、このダヴィンチの虚像ですね。3D、2D モデリングって言ったんですかね。3D モデリング方式によって捏造されたダヴィンチの虚像ということになります。以上、3人の神について説明しました。で、結論ということになります。パブロ・ピカソが書いたとされるゲルニカです。戦場、ゲルニカの惨状を描いたものとされていますが、そのゲルニカは戦場、ゲルニカを描いたものではありません。つまり、神々のソーランズを描いたものということになります。特に下の段は、左からマリア、イエス、そしてキリストの3人の神を表現しています。が、こうした事実をですね、私林博氏が発見したのは2012年以後のことです。それ以前には誰も知りませんでした。またここに皆さんにお見せしたような事実はですね、この500年間誰も気がつかなかったことばかりです。となると、なぜダヴィンチはそのような絵を描いたのか、またパブロ・ピカソはそのような絵を描いたのかということになります。例えば今皆さんがご覧になっているマリアの、まあ、絵ということになりますけれども、マリアの実像ということになります。1500年後のキリストはですね、このような形でマリアイコールラミアであることを示しました。そしてそのことをですね、パブロ・ピカソは知る由もなかったはずです。というのは、その事実を発見したのは2012年以後の私林博史だからです。がパブロ・ピカソはそのマリアをゲルニカの中に描き込んでいました。下半身大蛇のラミアということになりますが、今上の絵でですね、向かって左の黄色い部分がその大蛇の尻尾ということになります。つまりゲルニカの中に描かれているこの人物は下半身大蛇のラミアということになります。つまりマリアということになります。で、中央が先ほども言いましたようにラミアのイメージ画です。人間の子供を食べていた魔女中の魔女ということになります。尻尾の部分を赤い線でつないでみました。つまり左に描かれているのは繰り返しになりますが、戦場で子供を失って泣き叫ぶ女の姿ではなくて、まさしくラミアイコールマリアということになります。ここで大切なことは、絵の描き方、タッチ、表現方法は違ってもですね、その底流を流れるコンセプト、つまり思想は同じということです。ここが重要です。見た目の絵は違って見えるかもしれませんが、その底流を流れる概念、コンセプトは同じということです。が、なぜこんなことができたのか、できるのか、もちろんダヴィンチとピカソの間には接点はありません。そして続く中央の人物です。
馬と、そしてその下で横たわる人物の絵ということになります。この構図はダヴィンチなる画家が描いたとされるアンニャリの戦いの中に描かれている構図と同じです。そしてアンニャリの戦いの絵の中のその下の人物は頭から血を流し、あたかも降臨であるかのように見せかけて、そして魂絵ということになりますが、そこに描かれているのはイエス・キリストということになります。もっと正確に言えばイエス、処刑されたイエスイコールシャマーシュということになります。そしてその手の甲には聖痕、聖痕が描き込まれていました。上はダヴィンチの絵です。下はピカソの絵です。その間には400年近い年月が流れています。ここが重要です。つまり400年という年月を経て同じ絵が描かれたということです。ここが重要です。言い換えると、どうしてダヴィンチとピカソが400年という年月を経て同じ絵を描くことができたかということになります。もちろんできたのではありません。誰か、つまり1500年後のキリスト、1900年後のキリストによって教えられたか、書かせられたか、書いて与えられたか、それはいろいろと考えられますが、つまりは1500年後のキリスト、1900年後のキリストがその背後にいたということになります。繰り返しになりますが、こうした事実を知ったのは私、林博、2012年以後です。それ以前は誰も知りませんでした。誰も気がつきませんでした。誰も発見することができませんでした。次のセント・ジェロームにしてもそうです。ここに描かれているのはセント・ジェロームです。この絵と全く同じ構図の絵で描かれているのが、やはりダヴィンチなる画家が描いたとされる聖ジェロームの絵です。聖ジェローム、すなわちキリストということになります。繰り返しになりますが、この聖ジェロームの背景には61という数字が隠し込まれていました。61というのはユダヤのゲマトリアによれば神を意味します。つまりマルトゥックということになります。ポーズが全く同じであることをもう一度確認してください。一方の足は後方にぐんと伸びています。ポーズが同じですね。つまり上がレオナルド・ダ・ヴィンチの絵、下がパブロ・ピカソの絵ということになりますが、ここに描かれている絵は上下皆同じということです。繰り返しになりますが、見た感じは違いますが、その底流を流れる概念、コンセプトは同じということです。なぜこんなことができたか、できるのか、もう一度皆さん自分の心に問うてみてください。言うまでもなく、その向こうにもう一人の神がいたということになります。それがマルドゥックということになります。処刑されたイエスの後、つまりは私たち人間のそばにいて、私たち人間を見守っている神ということになります。まあその方を今私たちはイエスと呼ぶかもしれませんが、名前は大切ではありません。神は自らの名前を語ることはありません。ともかくも左に描かれているのがセント・ジェロームであり、そしてそれと同じコンセプトの絵がピカソのゲルニカの中にも描かれているということです。上下最後にもう一度比較してみてください。左からマリア、中央下が処刑になったシャマーシュ、イエスです。そして右が私たちの救世主、マルドゥックということになります。つまりこの動画の結論は、この動画そのものが現在の今も神は私たちの近くにいるという存在を示す証拠ということになります。最後にもう一度確認してください。上はレオナルド・ダ・ヴィンチの作品と言われています。1452年から1519年ということになっています。下がパブロ・ピカソの作品です。それからほぼ400年後、1881年から1973年までということになっています。繰り返しになりますが、この2人の画家の間には接点はありません。あるはずもありませんが、この二人の画家は全く同じ絵を描いていたということになります。繰り返します。全
全く同じ絵を描いていたということになります。なぜ全く同じ絵を描くことができたか、それをもう一度皆さんに問うてみてください。それがこの動画の結論ということになります。 Bye for now。
John chapter 8:11. Jesus went to the Mount of Olives. Early in the morning, he came again to the temple. All the people came to him, and he sat down and taught them. The scribes and the Pharisees brought a woman who had been caught in adultery, and placing her in the midst, they said to him, Teacher, this woman has been caught in the act of adultery. Now in the law, Moses commanded us to stone such women. So what do you say? This, they said, to test him, that they might have some charge to bring against him. Jesus bent down and wrote with his finger on the ground. And as they continued to ask him, he stood up and said to them, Let him who is without sin among you be the first to throw a stone at her. And once more he bent down and wrote on the ground. But when they heard it, they went away one by one, beginning with the older ones, and Jesus was left alone with the woman standing before him. Jesus stood up and said to her, Woman, where are they? Has no one condemned you? She said, No one, Lord. And Jesus said, Neither do I condemn you. Go, and from now on, sin no more. イエスはこう言ったとされています。なんじゃのうち、罪なき者、石もて打て、と。つまり、石を持って、人を責めることができるのは神イコールイエスだけということになります。その石をセントジェロームなる人物が持っているということは、この人物はセントジェロームではなくてイエス自身ということになります。広瀬林浜松シティジャパン。今ご覧いただいているのは、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるセント・ジェロームの絵です。このセント・ジェロームの絵の背景に61という数字が隠し込まれていました。61というのはユダヤのゲマトリアによれば神を意味します。つまりここに描かれているのは神自身ということになります。そしてこの人物は向かって左側、右手の中に石を持っています。つまりこの人物は神自身であることを示しています。が、今日のポイントはここではありません。あのパブロ・ピカソも代表作ゲルニカの中にそのセント・ジェロームを描き込み、そしてその手の中に石を書いていました。パブロ・ピカソの代表作、それがゲルニカです。このゲルニカの右下のところにセント・ジェロームが描かれていますが、パブロ・ピカソもこれがセント・ジェロームであることを知りませんでしたと私は判断しています。右がセント・ジェロームです。左右反転するとそのポーズはまさにゲルニカの中に描かれている人物と一致するということです。ポーズを丁寧に
追いかけてみてください。つまり左のパブロ・ピカソのゲルニカの中に描かれている人物はセント・ジェロームということになりますが、パブロ・ピカソもこの事実を知りませんでした。私林芳がこの事実を発見したのは2017年の終わりです。つまりパブロ・ピカソはですね、この事実を知る由もありませんでした。となるとこのゲルニカは本当にパブロ・ピカソが描いたのかということになります。謎が謎を呼ぶというわけです。それはともかくも、今ご覧いただいていますように、このパブロ・ピカソの描いたセント・ジェロームの手の中に石らしきものが描かれています。一見すると指のように見えますが、指はちゃんと5本別に書いてあります。つまりここに描かれているのはセント・ジェロームであり、そしてそのセント・ジェロームは石を持っているということです。右のセント・ジェロームが石を持っていると発見して、そしてそれを発表したのはこの私林浩司が最初です。となるとこうした事実をどのように考えたらよいかということになってきます。ともかくもここに描かれているセント・ジェロームなる人物は、つまりセント・ジェロームを題にした絵ではなくて、つまりは1500年後のイエス自身が自らの姿、つまり自画像を描き込んだということになります。石持て打てる人物は誰か、つまりここに描かれているのは神自身ということになります。そしてその絵の背景には61、つまりユダヤのゲマトリアによれば神を意味する暗号が隠し込まれていました。これが1500年後のイエスから私たちへのメッセージということになります。
wonders of his love, and wonders of his love, and wonders of